はい。面白けしからんな対策です。今日はね、万年筆がね、届いているので、愚直にですね、愚直に開封動画をやっていきたいと思います。はい。よいしょ。あ、これ何？メモ帳？メモ帳おまけでつけてくれた。あ、これステッカーだ。ショーンさんに似てるね。イアン・ショーンさんね。ショーンデザイン。あ、やっぱりメモ帳だ。ノートだ。横形が入ってる。さて、本体はこっちです。おー、ゴールドで白押ししてあります。シルバーかな。ショーンデザイン。わお、かっこいいね。ショーンデザイン。これはね、おそらく掃除するとき用のね、注射器だと思います。もう2分に直接つけてる。これでもうインクを流し出すというね。スリーブにはなってなくて、こうなってんだ。おー、入ってる入ってる。はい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 。軸の色をね、オータムオリジンっていうね、やつを選んだんですけども、ここにね、ショーンって入ってますね。ショーン、デザインも入ってるのかな？デザインね。刻印みたいなね、感じでショーンデザイン。で、ここのね、裏にはね、小さいハートマークがね、刻印されててね、可愛いですね。はい。すごいなんか、神秘的なカラーですね。グリーンとオレンジが基調になってんのかな？うん。いいですね。これ、ネジ式です。おお。はい。これがね、超画期的なね、万年筆のペン先で、モノックニブって言うんですよね。モノックはフランス語のモノコックから来ていて、モノックニブって言うんですけど、一体成形でね、チタンの削り出しでこれを作っていると。普通万年筆っていうのは平らな金属をこう、歪ませてペン先を作るんだけど、これはチタンのね、塊からね、この形に削り出してるんですよ。押し込むだけですね、これね。あ、しっかりクリック感がありました。はい。で、ここ、コンバーターが入ってます。でね。あ、いいですね。しっかり締まります。赤いのが見えてると思うんですけど、オーリングがね、ついてるんで、これでね、しっかりね、中を密閉できるようになってます。これ、ポストすることができるらしいんですけど、ちょっと怖いな。ちょっとこれ傷つくと怖いですね。ちょっとこれはポストしない方がいいかも。このような美しい幻想的な外観をしております。はい。ではね、早速ね、インクを入れてね、書いていきたいと思います。はい。プラチナ万年筆のクラシックインクカシスブラックを入れたいと思います。はい。すごいなんかね、宇宙空間みたいなね。ここはね、クリーム色のね、半透明、ウルテムっていうのかな。ね、僕はね、カートリッジじゃなくて、このコンバーターでね、使っていこうと思っています。はい、このように入りましたね。ここの部分がね、透明だからね、カシスブラックの赤に染まりましたね。あー、半透明でかっこいい。いいね。うん。閉まりますね。はい。ということで、はい。お稲荷さんと合うよね、この色ね。あ、合う合う。いいね。なんかね、ここにね、ショーンって刻印があって、裏側にはね、星のマークがね、刻印されてます。僕がね、この万年筆が欲しくなったのは、理由は何かというと、万年筆ってペン先が開きすぎちゃうと壊れちゃうじゃないですか。だけど、このモノックニブは、この形に削り出しているから、ガッチガチでペン先開かないんですよね。開きにくい。かなり分厚いチタンでできてるんで、めっちゃガッチガチで開きにくいらしいんです。で、僕は常に壊さないように気を使って使わなきゃいけないっていうのが万年筆のね、欠点だと思ってて、で、このね、ショーンデザインのモノックニブだと、その心配がないんですよね。このハートマーク可愛いんだけど、SFっぽいね、近未来の万年筆みたいな感じね、このペン先を。ということで、これからね、長い付き合いになると思うね、万年筆ね。ショーンデザインのモノックニブと、このビッグシックスっていうね、ペンの軸のね、セットをね、ちょっと開封してみました。はい、ご視聴ありがとうございました。